ようございます。じゅんじゅんダイエットの、あ、違った、おはようございます。今日も素晴らしい一日になりました。今日はカメラを縦にしてみたよ。今日は朝霜が張ってて寒い。笑いの声で息を吐き出す手拍子を、手のひらがベタベタつくように。寒いので動いてみる。笑いの声で息を吐いて。今日は鴨明さんからのリクエスト、下半身美脚美尻になるための体操をしてみるよ。どんなトレーニングをするのにも姿勢がポイント。背中が丸まってトレーニングをしても自分が締まりたい場所、筋肉をつけたくない場所に筋肉がついちゃうよ。まずは姿勢が大事。マシンを使う時にもマシンを使わなくても体の自分の中心を感じてしっかり正しい位置でトレーニングをしてあげると無駄なく綺麗なところに筋肉がつくよ。正しい姿勢が一番の筋トレです。今日の自分の足裏の感覚を感じてみよう。肩幅に足を開いてフラットに自然に立つ。今日の足裏、どの辺に体重が乗ってるかな？外側かな？内側かな？後ろ寄りの体重かな？つま先が地面についてなかったり、浮き指っていうね、浮き足かな？前の親指の母子球のところにとっても力が入っていたり、常にギュッと力が入っていたり、その人によって感じ方は違うので正解はない。どうかな。姿勢のポイントはいつも言う、かかと、膝、腰、肩、耳を点としたら一直線になるように立ってみる。イメージで大丈夫。かかと、膝、腰、肩、耳が一直線になるように自分を感じてみる。息を吐いて、上から引っ張られるように手を上げて、息を吐く。こうすることによってどこにも負担がなく立っていられるよう、この姿勢でトレーニングをすることによってしっかり締まるところは締まる、ついてほしいところはつく。それでは、膝裏って意識したことある？膝裏、今どうかな？それではポイントを言うよ。膝を伸ばして、膝をしっかりぎゅーっと伸ばして、っていうと大体の人が膝がぎゅっと伸びる。ちょっと今日はそれを意識してみよう。何か立っている時も膝裏をぎゅっと力を入れて立ってみる。もう一つポイントは、上からぎゅっと引っ張られるようにおへそがほーっとなるように立ってみよう。小さなことからコツコツと、電車を待っている時、お店で立っている時など、ほっと気がついた時にやってみるだけでいいね。いい姿勢、一番の筋トレ、今日は膝裏をキュッと伸ばしてみる。今日も大成功。いいぞいいぞ、イエーイ、やったやった、イエーイ。今日もしっかり膝裏伸びてるよ。今日も大成功。その素敵な膝裏で心からいってらっしゃい。